はい、それでは市川由紀乃さん、目張り川、今日はゼロキーでレッスンをしていきますが、ちょっと高いかもしれません。それから、キー、このキーは出るけどもっていうのと、ベストの歌唱ができるキーというとまたちょっと変わってくるので、この歌はキーをいくつマイナスいくつとかゼロキーとか、そのキーで結構歌い方変わるので、今日はゼロキーでやりますけど、こっちの方はちょっといろんな種類の伴奏0、1、2、3入れておいていきたいと思います。で、普通の方ちょっと高いと思いますけど、まあ行ってみましょうね。こっちマイナス2キーでレッスンしてます。3拍子です。祭りが終わって夜が更けりゃ、泊まりに迷子の目が濡れる。あと全部歌いそうになってしまった。ここまでで半分ですけれども、祭りっていうのは歌詞の中では恋愛の恋という字を書いて祭りと当て字の読み仮名を振っております。ですから祭りが終わってというふうに耳で聞くとね、お祭りの後って感じもしますけれども、まあ歌をよくよくじっくり聞くと、恋が終わってという意味もそれとなくじんわりと分かるような作りになってます。すごい歌詞ですね。最初の歌い出し、祭りが、をちょっと踏み台に置いといてあげてください。祭りが、ね、終わって、おの字はダブルにしてください。おーって感じ、おーって後ろにつけるんじゃなくて、歌がこっち方向に流れていくとしたら終わってでしょ。このおの前におをつけて終わって、こういう風に歌いましょうね。夜が更けりゃ、夜はいよ、そう、踏み台がいに変わります。この3つの踏み台を歌い始めでしっかりと捕まえておけるとすごく歌が安定すると思いますよ。で、3拍子の歌の特徴は1、2、3、2、2、3というふうに、1、2、3って3粒で1組のものがありましたら、1粒目が半調さんで、ちょっと粒が大きめ重めっていうふうに取っていきます。1、2、3、2、2、3と淡々と取らないようにしましょうね。なので半調さんに当たっている文字は少しじっくりと、じっくりとったってそんな時間ないんですけどね、歌うような塩梅になっております。祭りが終わって夜が更けりゃ、こうなりますね。で、その次も 1、2、3 の法則は変わりません。泊まりに迷子の目が濡れる。泊まりぎのとの字の発音はしっかりね、ベルの先をお口の天井の前の方にツンと押し当ててあげてください。迷子の間は、そう、祭りの間と一緒、迷子の目も、そう、目が濡れる。余裕のある方は目が濡れるのも入れてあげるといいです。入れちゃったらちょっと無理って方はやらなくていいですよ。そうするとこの何でしょうね、風格が出てきます。歌の中にね、重りが程よく効いて、抑えが効いて、歌に風格が出てきますので、やってみてください。うんですよ。じゃあその先見ましょうね。からかわないでよ、ねえ叫よ。ここを歌うの難しいと思います。からかわないでよというのは少しツッケンドに歌ってもいいかもしれませんね。で、その後のねえ叫よ、ね、誰に言ってるのかって言ったら、お酒に言ってる、まあ杯見ながらね、独り言か胸の内か。で、ねえ叫よって言いながら、まあ実際自問自答っていうところが現実味のあるところなんでしょうね、解説をするとね。で、ねえっていう時はやっぱり皆さん日常会話でねえって使う時はどうですか？柔らかく言いますよね。ねえねえとか、まあ、重ねたりもしますけども、呼びかけです。ねえ酒よ、呼びかけてる相手は酒。本当はねえ
ってなっている節なんですが、できたらねえという呼びかけと避けようと、少し酒が縮まっちゃってもいいですから、ねえと酒と分けて歌ってあげると、その方が感情が出た感じの歌い方になります。その後、涙が溶かした目張り川、こうやって歌っている間にも1、2、3、2、2、3の粒のね揃え方というのはずっと続いていきますので、忘れないようにしましょうね。ここもな、涙がで、尻尾の出口の1、2、3の3のあたりはとても軽いです。だから涙が溶かしたって3の方を重く歌わないようにしましょう。目張り川、この歌のタイトルですから、エコひいきして大切に言葉を一文字ずつはっきり発音しましょう。うん、入れてくださいね。目張り川、そしたらあとは歌おしまいにするだけよ。あらい、このあはため息みたいなあになるといいですね。流して、そう、流してっていう尻尾が違う音でついてますので、この尻尾抜かさないようにしましょう。あらい、流して、絵を軽く別添えにしてあげる感じですね。その次にまたねが出てきます。んを手前に置きましょう。ねえ咲けよ、すごくシンプルで短い歌ですので、ただなぞって通過して、あ、綺麗に通過できたっていうのを歌のゴールにしないで、そうですね、緻密な細密画でこう塗り絵をしていくような感じで、細かいところをできる限り拾って発音にしてもそうですし、それから心情描写にしてもそうですし、ご自分なりの理解を深めて歌ってあげるといいと思います。ただ読んで歌ってるってだけじゃ嫌よ。それではあっという間でしたが、1番通してゼロキーです今日はね。歌ってみましょうね。1、2、3、2、2、はい、祭りが終わって夜が更けりゃ泊まりに迷子の目からかわないでよ、ねえ避けよ、涙が溶かした目張り川、あらい流してで押し切るだけでは歌えません。ゼロキーでちょっと高い人はこっちでやりましょうね。あそれではとりあえず頑張って1番マスターしてください。お元気で、またね、バイバーイ。